堀口明君。皆さんおはようございます。おはようございます。八代無所属の会の堀口明でございます。早速質問させていただきます。今回通告しておりますのは2点であります。まず大項目1点目、八代市中央公民館についてでありますが、このことについては本年3月文教区市委員会の所管事務調査において、八代市中央公民館体制への移行についての説明がありました。現在の校区公民館をコミュニティセンター化し、その校区公民館を取りまとめるための八代市中央公民館を新たに設置するとの説明であります。さらにその八代市中央公民館の場所としてパトリア船長を設定し、その財源として八代市教育文化センター建設基金を活用するという説明でありました。さらに平成28年4月1日には体制移行を行うとの説明もあっております。3月の議会で文教区審議会の中で初めてこの問題が取り出されたわけでございますけれども、あまりにも唐突な移行計画であり、大変驚いております。文教区審議会での説明の中においては資料が配られ、八代市中央公民館移行計画についてとなっており、その中には案という文字がございません。議会に対し今まで何ら説明もなく、報告もなければなかったわけでございます。で、3月議会の時に報告すればそれでよしと思われたのか分かりませんが、その説明に私は納得することができませんでした。このような非常に大切な事柄については今まで執行部の皆さんはいつも議会に対しては慎重に説明をしてこられた経緯がございます。例えば今回の新庁舎建設のの計画についても非常に分かりやすく、どのようにして場所を選定するのか、またその手法や手順まで納得のいくような説明をしてこられました。規模や形態は違いますが、建設環境委員会、失礼いたしました、環境センターの建設についても事あるごとに説明や進捗状況など議会に対しては丁寧な説明があり、私たち議員も市民の皆さんから聞かれたときには説明することができております。しかし今回の八代市中央公民館の体制の移行と施設の設置については何ら説明もなく、あまりも突然のことでありました。そこで改めて質問をさせていただきたいと思います。今回小項目は挙げておりませんので、何点かお聞かせいただきたいと思います。そもそもなぜ今早急にこの八代市中央公民館体制を取らなければならないのか、これまでに住民自治によるまちづくりの推進を行ってこられた経緯については理解をしております。しかし各校区にようやく設置された地域協議会も新たな体制の中で困惑している部分もあり、まだまだ市民の皆さんの理解を得られているとは言い難いと思います。そのような中、慣れない中で住民自治の部分が今進められているわけでございます。それぞれの校区では役員の皆さんはどのようにして今までの体制から新体制へと移行したらよいのか、地域の団体との整合性をどのように取ったらよいのか、今一生懸命考えていらっしゃるところでございます。何かも言いますが、地域におきましてはこの新体制になれるまでにはまだまだ時間がかかるような気がいたします。決して私はこの住民自治によるまちづくりについて反対するものではありません。今後進めていこうとされている市の方向性や行政の考える方向は間違ってはいないと思っております。しかし地域協議会という名前だけ、あるいは形だけの体制は現在整っておりますが、中身についてはそれぞれの校区でまだ模索をしている段階だと思います。このような状況の中で
今度は校区の公民館を廃止しコミュニティセンター化する、こういう話であります。現在の公民会主事が今後常駐しないことや市政協力委員への委託も廃止されるという将来像も見えてきております。コミュニティセンター化することについてはもっと住民の皆さんへ時間をかけて丁寧に説明し理解を求める必要があるように思います。後になって聞いていなかったとか知らなかったと言われないためにも丁寧な説明が必要ですし、市においては説明責任があると思います。そこで1点目、今なぜ来年の平成28年4月1日に中央公民館を早急に設置しなければならないのか、その理由についてお聞かせください。2点目、中央公民館の設置場所をパトリア船長に誰が決めたのか、その経緯とその内容についてお聞かせください。また校区の住民自治協議会や校区長はこのことをご存知なのか、説明は行っているのかも合わせてお聞かせいただきたいと思います。3点目、中央公民館の整備を要する財源として八代市教育文化センター建設基金を活用することになった経緯についてお聞かせいただきたいと思います。以上、壇上での質問を終わり、再質問は発言者席より行います。また大項目2については再登壇し質問させていただきます。よろしくお願いいたします。宮村教育部長。おはようございます。おはようございます。議員ご質問の八代市中央公民館についてのまず1点目、なぜ八代市中央公民館を設置しなければならないのかについてお答えをいたします。現在八代市の公民館は条例上22の公民館がございます。その中でいわゆる中央公民館として位置づけられている八代市公民館の位置は障害学習課内であり、施設設備を持たない状況でございます。また残る21の公民館はそれぞれの校区にありますことから、いわゆる校区公民館と称し、本市の公民館活動は校区公民館体制で取り組んできたものであり、地域に親しまれ有効に活用されてまいりました。そのような中、本市の住民自治によるまちづくりを推進する具体策として平成28年4月を目途に、校区にある公民館等施設をコミュニティセンターと位置づけ、地域の活動拠点とすることが平成26年5月に政策決定されているところでございます。これを受けまして、教育委員会では、市と連携して、住民自治によるまちづくりを共同で進める必要がありますことから、これまで教育部で所管をしていた校区公民館を、コミュニティセンターとして、市長部局に移管することといたしました。それにより、これまで校区公民館を中心に行ってまいりました公民館活動を、継続的、発展的に実施していくとともに、より充実した障害学習推進体制を担うために、中央公民館体制への見直しを行い、また、本市の公民館活動を推進するために、一定の施設を持つ中央公民館を設置することとしたところでございます。次に2点目、なぜパトリア船長を中央公民館として位置づけるのかについてでございますが、平成28年4月の校区公民館等施設のコミュニティセンター移行を受け、教育委員会では八代市公民館、いわゆる中央公民館を位置づけることについて、既存施設の有効活用を視野に入れ、市内にホールを有する施設の活用を検討してまいりました。市内にホールを有する施設は八代市厚生会館、八代ハーモニーホール、パトリア船長、鏡文化センターの4施設がございます。この4施設を施設活用状況、位置、利便性、
整備費、移行状況等を総合的に検討しました結果、パトリア船長が最適であると判断をいたしたものでございます。施設の選定を行うにあたって、八代市社会教育委員会、八代市公民館運営審議会、八代市教育委員会等で説明を行い、ご意見を聞き、検討結果についてご了承をいただいたところでございます。これからも地域並びに関係団体に対しまして、ご報告、ご説明し、ご協力を求めてまいる所存でございます。最後に3点目、八代市教育文化センター建設基金を使うのかということについてお答えをいたします。八代市教育文化センターは昭和52年、旧八代市において計画をされました。中央公民館、図書館、博物館等の複合施設を指すものでございますが、八代市立図書館、八代市立博物館未来の森ミュージアムはそれぞれ独立して設置されることになり、本基金を活用し建設をされております。今回の中央公民館の位置づけは、既存施設の有効活用を図る観点から改修にあたっては必要最低限の改修と考えております。そのようなことから、残る中央公民館の整備にもこの教育文化センター建設基金を充てることは可能と考えておりますが、基金の活用にあたりましては、今後財政部局等と協議を行いながら判断をしてまいりたいと考えております。以上、お答えといたします。議長、堀口明君。はい、今3点お答えいただきました。公民館の部分について、なぜ、今早急に作らなければならないのか、これは平成26年5月に、政策決定されているから、その時に28年4月を目途にということで、進めてきているというお話でございました。2点目、パトリア船長の中央公民館として位置づける、これについては4つの、中から、お選びになったというふうなことでございます。誰のためにですね、何のための施設かということをもう少しよく考えていただきたいなというふうに思っています。市民の皆さんが誰でもいつでも気軽に集える、そんな場所が八代市中央公民館だとすれば、来年の4月の1日の施行日が先ではなくてですね、利便性とか、また機能性を最優先する必要があったんではないかというふうに思っております。先ほどお答えいただいております中央公民館の設置場所について、社会教育委員会、公民館運営審議会委員、それから教育委員会、こういった委員の皆さんから意見を聞いたりとか、また協議をする中で、この平成28年の4月の1日がまず最初にあったからこそ、それからスタートしたんだろうと思います。でその中で4つのホールをの中で、どれを選ぶかという、平成28年の4月の1日に作らなければなりませんよというふうなところからスタートするならば、もうおのずとですね、どこかって決まってくるわけですよね。でその中で、今お話がありました、厚生会館、そして、ハーモニーホール、鏡町文化センター、パトリア船長、この4つの中から選びなさいよというふうなことで、委員の皆さんの意見を聞いたり協議をされたんだと思います。その中で厚生会館は最適であるというようなところの話もあっておる中なんですが、工事をしなければならないとなると平成28年の4月の1日には間に合いません。でこれはもうブーですよね、ダメですよね。そしたら今度はハーモニーホールについては指定管理者が今運営しているから、中央公民館としては適さないという、こういうふうな説明があっているのは、これもブーですよね、ダメですよね。そうすると鏡文化センターあるいはパトリア船長になってくる。そうなると鏡文化センターは狭隘であると、狭いというふうなことで、これもブーであるならば、もうパトリア船長に最初から決めてお話をされたんではないかなというふうに私は、思っております。しかもその最終的にその中央公民館が
どのような活動をなさるのか、そしてどんな施設が必要なのか、そこで何をするのかというものをまだ具体的には決まっていない状態ですよね。それならば、まずはホールが必要なのかどうかという、これが最初の議論になるんだろうと思います。中央公民館建てますよということは分かります。しかしそれにホールが一緒についてこなければならないのかと、まあ、そのホールの部分が必要であるか否かの議論からされるべきであって、パトリア、それが されないままにね、そのままパトリア船長に位置づけされたことに対しては私は疑問に思うところであります。文教福祉委員会に配布された資料、八代市公民館、八代市中央公民館体制の移行についてという、これ3月の9日所管事務調査の中で、いただいております。この中にですね、非常にこう私不可解な部分がございまして、ちょっと紹介させていただきます。まずはですね、位置のことなんですけども、八代ハーモニーホールの位置については人口集中地域にあり適していますよというようなことがあります。そして厚生会館、これについても人口集中地域にあり適していますと。そして、鏡文化センター、これについては市の北西に位置しあまり適さないというふうな判断でありますね。であるならパトリア船長どうなのか、位置のところを読んでみますと、地域全体で考えると中心部であり適しているというふうなところで、まず基準が違うじゃないですか。まずですね、そのやっぱこれ位置的なものについてはなんか一つの基準がないと話にならないわけですんで、厚生会館とかハーモニーホールは人口集中地域であり適している。であるならばパトリア船長は人口集中地域でないから適していないという話になるんですけども、ここには適しているという話が書いてあるんですね。まあ、こういうことも含めてですね、パトリア船長の課題整理の部分においては何一つとして、ダメであると、これは問題であるということは書かれていないんですね。じゃあ厚生会館はどんなことが書いてあるかというと、駐車場の問題は OK であるけども、幹線道路の交差点にあり駐車場への出入りが不便であると、まあ、こういうふうなところ、まあ、確かに不便はあるかでもこういう不便ということの言葉が書いてあります。もう一つ、八代ハーモニーホールについては何が書いてあるかというと、整備については公民館となると社会教育法の制限がかかって利用者が偏り市民としては使い勝手の悪い施設であるという、こういう話です。こういうことが書いてあるんです。そして、鏡文化センターについては、支所3階フロアの改修および備品購入費が必要であり敷地がないので増築は困難、そして駐車場については、まあ、運営が確保してあるけども、2つ使わないといけないので運営が難しいとかっていう、難しいとか困難であるとか、何と言いましたかね、ハーモニーホール、まあ、そういうことがですね、それぞれの3施設には書いてあり、そしてパトリア船長には何も書いていないという、駐車場は270台確保できるとか、整備費については安価で済むとか、今の、他の施設の利用もまた活用できるとかという部分が、書いてあります。まあ、こういったですね、まあ、どちらかというと意図的に船長のパトリア船長をそういうふうに仕組んで、今回決めたんではないかなというふうなところが、まあ、見受けられるわけでございます。ただですね、パトリア船長の1階には八代市社会福祉協議会が運営するデイサービス事業が今入っています。ここについてはこれにも書いてございますが、そこを撤退させて2階に移動させるか、もしくはデイサービスを廃止させるというふうに平然と書いてあるわけですね。デイサービスを廃止することになるとですね、今まで利用してきた方はどうなるんでしょうかね。でまたね、併設されている船長地域社会福祉保健センターも移転しなければならないんじゃないですかというようなところも、まあ、あります。そこまでしてこのパトリア船長にこだわる理由は何なんでしょうか。それは平成28年4月1日という日程が問題なのか、
これはちょっと私は納得がいきませんでした。で、中央公民館が本来持つべき機能をまだ精査してないという状況の中で、もっといくつも選択肢があっているような気がするんですね。今国もですね、コンパクトな街づくり、そして八代市もコンパクトな街づくりを推進しているという現状がございます。そして、市の職員もコンパクトな街づくりの先進地に視察に行っている現状もございます。このようなことから考えると、船長に中央公民館を設置する、これがですね、本市が目指しているコンパクトな街づくりにつながるんでしょうか。私は逆行するような考えだというふうに思っています。また船長に設置することになると、例えば市役所、これが中心部だと考えるならば、車の移動となります。 5.5 キロ、約13分、混んでない時で13分、混んでる時だと15分から20分ぐらいかかるかと思います。しかし、車を持っていない方々、こちらについては、公共交通機関を使うことになる。バスだと、平日で1時間から2時間ごとに1本、2本とか3本とかない、1時間から2時間おきに1本、また土曜、日曜の休日、こういった時には2時間に1本しかない。こういうふうな非常に便利が悪い。またバスを使わずにも電車で行くことができます。電車で行くと船長駅まで行かなければなりません。船長駅から徒歩で 1.2 キロ、歩いてパトリア船長に行かなければならないという、こういうことになるわけですね。利便性を考えると、決してそこが利便性だけを言うと決して適切ではないというふうに思っています。でその中において、もう一つ先ほどの資料についてお話をさせていただくと、パトリア船長についての位置、これはですね、×か丸か二重丸、この3つしかないんですね。ところが位置についてはパトリア船長は二重丸なんです。厚生会館はどうかというと、位置についてはただ一重丸、ハーモニーホールも一重丸。なぜ厚生会館とハーモニーホールが位置的な部分について一重丸で、パトリア船長は二重丸なんでしょうか。そして今度、利便性、今私言いました、こういう利便性についても、ハーモニーホールは二重丸なんです。パトリア船長は一人丸なんです。厚生会館は×なんですよ。利便性はいいじゃないですか。なぜ×なんでしょう。こういうことを考えるとですね、この資料自体が本当に信用が置けない部分で、審議員の皆さんが、審議されたというふうに言わざるを得ないという状況になってくるわけですね。そこで再質問させていただきます。これは私のご提案でございます。現在新庁舎建設計画が進められております。本市においてですね。でそこにですね、今回の八代市中央公民館を併設をすると、こういう形をとってですね、そして財源はどうするかというと、八代市教育文化センター建設基金、6億3000万ございますよね。この6億3000万円をもう投入すると、新庁舎建設の部分の、建設基金にはかなりの、有利になるような気がいたします。そういうお考えはないか。で、もう一つ、もしそれができなければですね、八代市教育文化センターの建設についての基本的な考え方、これについては、先ほどおっしゃいました中央公民館、博物館、図書館、これが一つの、ワンセットであったというふうにあるならば、博物館、そして図書館に隣接する厚生会館という部分にこの中央公民館を持ってきたらどうかというふうに、思っておるんですが、そういうようなお考えはございませんか、お尋ねします。それともう一つ、一番大事なことなんですけれども、この中央公民館がパトリア船長に移動しますよと、パトリア船長に中央公民館を設置しますよということをですね、住民自治の、公区のですね、住民自治の皆さんへ説明が全くされていないということが問題であります。地域の住民自治、地域協議会の意見も聞かずにですね、このようなことを推し進めるというのはいかがなものかと思います。今一度ですね、地域審議会の皆さん方を集めて、こうやって パトリア船長に
中央公民館が移管し移行しますというようなことを最終的に、実施するお考えはないかお聞かせください。宮村教育部長。実績よりお答えをいたします。中央公民館を新庁舎やあるいは厚生会館に設置してはいかがかというご意見かと思いますが、先ほど答弁で申し上げましたとおり、既存の4施設を総合的に検討いたしました結果、サトリア船長が最適と判断をいたしているものでございます。次に、航空公民館をコミュニティセンター化することについて住民自治協議会の説明、失礼しました。航空公民館をコミュニティセンター化することについて、住民自治協議会への説明につきましては、市長部局の方で、説明がなされております。また中央公民館の位置づけにつきましては、先ほど答弁で申し上げましたとおり、関係機関のご意見を伺い決定をいたしたもので、地域の活動には支障はないものと考えているところでございますが、市民の皆様に十分ご理解いただけますよう努めてまいりたいと考えております。以上お答えといたします。議長、堀口明君。はい、今ご答弁いただきましたが、4施設を総合的に検討した結果、今私が言いました、これを総合的に検討したというふうに言えるんでしょうか。でそこでパトリア船長が最適とおっしゃいますが、私は総合的に検討がなされていないということを先ほどから申し上げているところであります。このような不公平、公平性を欠くような資料で総合的に判断したとよく言えるというふうに思います。最初からパトリア船長に位置づけをするためにするための詭弁であったのではないかなというふうに思います。先ほどホールがある4つの施設とおっしゃいましたけれども、その以外にもいろいろ考えられる。で今私が言った新庁舎の併設するとあったりとかですね、もしお金を使わなければ、例えば八代市の21校区がございます。その21校区の一番大きな施設は多分太田郷校区だろうと思うんです。太田郷校区に八代市の中央公民館というのを併設するという考えもあっていいんじゃないか。そしたらそのまま使えるという、お金も使わずに移行ができるという、こういう状況があり、そしてそこの太田郷の地域協議会の皆さん方については一緒になって八代市の公民館体制を作っていくという状況も考えられるんじゃないかというふうに思います。ですからその4つに限らずですね、いろんな選択肢をやっぱ考える必要があったんじゃないかなというふうに思っております。それともう一つちょっと気になることでございますが、先ほどの答弁では航空公民館をコミュニティセンター化することについては市長部局の方で説明がなされているというお話がございました。私が尋ねているのはですね、中央公民館がパトリア船長になるということをですね、住民自治の協議会へ説明がなされていますかという、こういうお話をしているんです。議長、これは再質問でも何でもございません。私は聞いているのは中央公民館がパトリア船長になるかどうか、そういうのをなるということを住民自治の自治会の協議会の皆さんに説明がなされているかどうかを聞いているので、答えが返ってきませんので、もう一回お尋ねしていいですか。宮村教育部長、ただいまの質問に対して、はい、宮村教育部長。はい、自席から失礼いたします。大変失礼をいたしました。先ほどの答弁でも申し上げましたが、地域の活動にはこのこと支障がないというふうに考えておりましたので、住民自治協議会の説明はいたしておりません。今後十分ご理解いただけるようまた努めてまいりたいと思っております。以上お答えといたします。堀口明君。はい、ありがとうございました。まあ、そういうことですよね。要は地域の住民自治協議会は説明がなされていないということでございます。中央公民館がパトリア船長になることもですね、知らされず、気づいたら決定したと、船長のパトリア船長が中央公民館ですかというふうなことはですね、まあ、あってはならないことだし、住民自治協議会の皆様にとって大変私は失礼な話だと思っています。住民自治協議会への皆様に説明し、私はその皆さんが確認をされ、パトリア船長でいいですよというふうになるならば、
私は問題はないかなというふうに思っています。ぜひその作業をね、これから行っていただきたいというふうに要望しておきます。委員長、堀口明君。はい、この子の最後にですね、ちょっとまとめみたいなものなんですけども、市長へちょっとお尋ねをしたいと思います。今までお聞きになり、私は、八代市の中央公民館の位置づけについては、平成28年の4月1日というものにですね、こだわることなくて、もう少し時間をかけて慎重に審議する必要があるんだろうというふうに思います。今回のご提案、私はいくつかご提案を申し上げましたのも含めてですね、市長の考えをお聞かせいただきたいと思います。市長、中村博夫君。皆さん、おはようございます。堀口議員、最高の考えはないのかということでございますけれども、教育部長がそれぞれ、答弁いたしました。不足のところもあろうかと思いますけれども、市民共同のまちづくりを進める上では、住民自治を推進してきております。その活動の拠点として、甲府公民館をコミュニティセンター化することについて決定しているところでございまして、甲府で行うべき公民館活動はこれまで通りコミュニティセンターで実施してまいりますけれども、併せて本市の障害学習推進体制をより充実させるために甲府公民館体制から中央公民館体制に移行させることとしております。その位置について、基本的方針を決定したところでございまして、今後議員ご指摘ございました、いろんな説明不足の点もあったかと思いますので、いろんなご意見を聞きながら説明の中でですね、ご意見があろうかとまた思っておりますので、その辺も含めて、今後丁寧な説明をさせていただきたいというふうに思っております。堀口明君。はい、ありがとうございました。もう決定されたことですので、もう変わりはないというようなところになるんでしょうか。いろんな部分の中において政策決定をなされていく部分がそれぞれの事業の中にはあろうかと思います。もうずっと昔なんですが、環境センターを建設する部分においては、昔は南平和町に持っていくというふうなことを環境、閣議決定というか、政策決定をされた。でも途中で頓挫する。そしてあるいはもう一つの方法として、候補として挙がったのは、昭和の方に、環境センターを作るということが、決定されて、それを進めているんだけども、頓挫したという部分もございます。いろんな部分において、政策決定をしてそれを進めていく中で変更は私はあり得るんだろうと思うんですね。ですから今日私が申し上げましたことも含めてですね、今後、もう再検討というか本当に良かったかというふうなところも含めてですね、ぜひ、検討をしていただきたいと思います。私自身は市民共同のまちづくりという部分を進めていただきたいし、もちろんその推進をしていただきたいということは心からそういうふうに願っております。ただ今回の中央公民館の位置の決定であったりとか、来年の4月の1日に移行するということが拙速ではなかったかというふうに思っております。ぜひその新庁舎の建設と合わせた計画を今一度お願いを申し上げておきます。今後の推移を見守っていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。議長、堀口明君。はい、大項目の2、登壇させていただきたいと思います。それでは大項目の2点目、八代城跡公園、八代城跡公園というふうに言うんでしょうけれども、八代城跡公園というふうに呼んでくれておっしゃったので、八代城跡公園のお堀の環境整備についてでありますけれども、これについて八代郡のお堀といった方が皆様には馴染みがあると思いますので、そのように言い換えて、質問させていただきます。
今日も私八代宮のお堀を眺めてまいりました。まあ、皆さん方もよく眺められることだというふうに思います。どうでしょう、皆さん見た感じとてもきれいだとは言い難い水質であります。八代市は水と緑の都、そして清流流れるほとりにある八代市とよく言われます。この八代市の中心にある八代宮のお堀が、私はその一つのバロメーターだろうというふうに思っています。八代に来られた方がこのお堀を見て、わあ綺麗かね、えらい透き通っとねっていうふうに言われるのか、なんこのお堀はえらい汚かねって言われるのか、印象が随分違ってくるんだろうと思います。そこで八代宮のお堀は誰が管理しているのか、またこれまでの整備計画をお聞かせください。また今後のお堀の管理計画をがどのようになっているのか、そのお聞かせいただきたいと思います。そしてまたその効果も、合わせて聞かせていただければと思います。よろしくお願いいたします。市村建設部長。皆さんおはようございます。おはようございます。議員ご質問の2項目目、八代城跡公園のお堀の環境整備についてのまず1点目、お堀の管理者及び浄化事業内容と経緯についてお答えいたします。八代城跡公園は約400年前に築城された八代城の跡地を市が昭和28年4月に現在の八代宮、松井神社、厚生会館などを含めた区域を公園として都市計画決定を行い、昭和31年10月に都市公園として開設し管理しており、石垣やお堀などの史跡を有し、また春には桜やツツジの名所として市民の憩いの場として親しまれております。議員お尋ねのお堀の浄化事業でございますが、お堀については江戸時代には球磨川の水を引き込んでおりましたが、明治以降は外側のお堀が埋め立てなどにより閉鎖されたことにより水の供給も途絶えましたことから、水の濁りが著しい状態でありました。そのようなことから市民からお堀の浄化対策への強い要望もあり、平成6年度にお堀を巡洋河川八代城川として指定を行い、平成9年度までの4カ年で総事業費約11億8000万円を投じてお堀を浄化するための施設整備を行っております。整備の内容につきましては、当時の建設省において球磨川の水を取水するポンプ施設の設置工事と、お堀までの延長約 2.9 キロメートルの導水管の設置工事が行われ、お堀に毎秒0コンマ4トンの水が供給されております。また同時に市においてお堀に堆積した土砂の浚渫及び繁茂した水生植物の除去工事を行い、お堀の環境改善を図ったところでございます。続きまして2点目のお堀の管理計画及びその効果についてお答えいたします。お堀につきましては、球磨川の水を取り入れ堀を循環させておりますが、出入りのある堀の形状から水の流れが滞留する場所があるため、部分的に青子の発生が乱れておりました。そのようなことから水質維持のためにさまざまな方法を施行し、効果が大きかった天然の微生物を主成分とした水質浄化剤の投入と、藻が繁殖するのを抑制する液剤の散布を平成15年度から毎年、年に数回実施しており、一定の効果を得ていた次第であります。しかしながら近年夏場に青子が大量に発生し、範囲もお堀一面に広がる傾向にあり、景観的にも好ましくない状況にあります。現在原因も特定できず対応に苦慮しているところでございます。以上お答えといたします。堀口明君。はい。
平成6年から平成9年の間、4年間で11億8000万円ですか。ものすごい投資金額だと思います。まあ、それでお堀がきれいになれば、まあ、言うことはないんですけれども、まあ、やがてもう20年が経過しようとしています。まあ、竣工当時はおそらくそのお堀の、中の、まあ、川の中というんでしょうか、お堀の中の石ころが見えるほど、透明度がありきれいになったように、思っております。まあ、現在は異臭こそはありませんけれども、決して良い環境ではないように思います。お堀の水をきれいにすることで、八代市のイメージアップにつなげる方法はないかというようなことでですね、私もネットで、お城のお堀の環境についてということで、いくつか検索をしてみました。やはりどこもですね、苦慮しているというふうに思います。まあ、世界文化遺産でもあり、国宝の姫路城のお堀浄化計画というのがございました。このお堀の水を天然の材料を使って浄化するというもので、まあ、費用等はもう書いてございませんでしたので分かりません。しかし、そのお堀の水がですね、透明度がものすごく上がったというようなことで、水質の向上につながったというふうに聞いております。自分の目で見て50センチの透明度があるならば、まあ非常にきれいだというふうに言われるそうでございます。ですから、まあ、そこまで、なるとですね、非常にいいかなと思っております。でもう一つは愛知県の、松山城というところが、これも化学薬品とは異なって、まあ、環境への影響の少ない有用微生物群、いわゆる EM 菌による浄化を行ったという記事もございました。まあ、調べてみると、この八代においても、EM 菌については、生ごみの堆肥化の中で、まあ、EM 菌をなんか使っている、まあ、事例もございました。まあ、いずれにしても、このお堀の浄化については、私はもう喫緊の課題だというふうに、思っております。そこでですね、ちょっと再質問をさせていただきます。今後、八代宮のお堀の浄化計画、まあ、今お話をしていただいた中においては、詳しい原因も分からずに対応に苦慮しているというふうに、お答えいただいているところでありますけれども、このお堀の浄化計画というのは今現在、立てていらっしゃるのか、お聞かせをいただきたいと思います。それと、八代宮については観光資源の一つであります。先ほど答弁もいただいたようにですね、4月には桜、5月にはツツジ、これが一面に咲き誇ってですね、とてもきれいでよく管理されているというふうに思っております。そこでですね、商品券にもある肥後勝負、まあ、これ肥後勝負とまではいきませんが、まあ、花勝負でも結構でございます。この勝負をですね、八代宮のお堀に植栽して観光客の誘致を行ってみてはいかがかなというも思いますけども、執行部のお考えをお聞かせください。市村建設部長。実績からお答えいたします。議員ご質問の今後のお堀の浄化計画及び勝負の植栽についてお答えいたします。まず今後の浄化計画につきましては、先ほど青子の大量発生の対応に苦慮しているとお話したところでありますが、お堀の濁りの状況によっては水質浄化剤等の追加投入増量を行うことを考えております。また定期的な水質検査を実施し、状況を把握することでお堀の水質浄化方法について検証したいと考えております。次に議員ご提案の勝負の植栽につきましては、景観的に好ましいと思っておりますが、八代城跡公園が平成26年3月 に国指定の史跡となり、区域内での作業や現状を変更することへの規制が厳しくなったこと、また植栽後の維持管理面等の課題もありますことから、文化財管理部局などの関係部局とも協議をしながら検討してまいりたいと考えております。以上お答えといたします。以上、堀口明君。はい、まずはお堀の浄化が最優先だというふうに私は考えております。今現在その水質の検査は行っていないというふうに聞いておりますけれども、今ご提言いただきましたように水質検査を、まあ、実施されると、まあ、今後実施されるということで、安心しました。まあ、より良い環境づくりを目指していただきたいというふうに思います。
またその私がなんで勝負を言ったかというと、玉名ではですね、花勝負祭りというのが開催され、まあ、知っている方もたくさんいらっしゃるだろうと思いますけれども、かなりの観光資源になっていると、1万2万人単位ではなくて何十万単位という方々がたった2週間のその勝負を見にですね、お見えになるという部分がございます。今後八代市はですね、世界各国から来場者がお見えになる、まあ大型客船に乗り継いでですね、お見えになる、その時にこの八代宮のお堀を見て綺麗だねっていうふうに言われてみたいですよね。そしてまたそこが一つの名所となって、必ず八代宮に寄ってそれからまた違うところを転々とするという、まあ、こういう観光という部分も含めて、おりますので、ぜひその まずはお堀の浄化というような部分が一つ、そして2番目には、祭りができるくらいにお花のいっぱいになればというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたしました。お願いいたします。これをもちまして、私の6月議会の一般質問を終わります。ありがとうございました。